はい、皆さんこんにちは。こんにちは。KZT です。今回はね、あるものを用意したんで、それで2人で遊んでいきたいと思います。それがこちら。逆だ。風船ゲーム。はは。何これ。ダイソーで500円でしたね。こちらです。これ絶対チャイニーズだよこれ。顔。めちゃめちゃゴム風船なんですよ。なので風船と、まあこれは風船本体と、ここに風船をセットして、これが一応剣なんですけど、これでどんどん進んでいくって感じなんです。あー、なるほど。で、進ませる回数をサイコロで決めるという。1、2、3、4。そうカチカチの回数を。この棒が9本あるんで、9本刺さるんですけどね。まあとりあえずセットしていきましょう。これじゃないと。こっちの方が早い。これぐらいでいける。チャイナクオリティな。まあね、チャイニーズクオリティなんですぐ壊れちゃうということでね。これセットするんですよ、風船をこうやって。風船をセットしたら、この穴に、まず1カチ刺すらしいです、全部。1カチッと。で、じゃんけんタイム。最初は、ブンブンじゃんけんぽん。あと。最初に振りますよ。はい。これ6出たらさ、1ですね。どこでもいいので1カチします。1カチ。はい、1カチですね。勝ったー。やばくねやばくね。見える見えないな。これすごい食い込んでる。言い方ちげえよ、そういう意味じゃねえ。ここすごい食い込んでる。あ、4。はあ、サイコロ。4。やばい。うわーうわーお前負けじゃん。お前負けだよ。俺じゃない俺最初だよ。びっくりした。これをね、普通にやったらつまんないということで、今回水を入れてやっていきたいと思います。何言ってんの。はい、ということで水風船になりましたね。これを今から頭の上でカチカチしていきたいと思います。それでは行きましょう。最初はブンブンじゃんけんぽい。4。お前ダメだろそれは。絶対いかないの。1、2か。3。見えねえの怖いな。見えねえの怖いわ。6、5、7いっちゃう。まあいいわ。いや。危ないこいつの顔がもう悪意ありすぎでしょ。3で3。で負けで2。どこがどう進んでるかわかんない。でもそれランダムゲームだよ。全ては運だよ。怖いな。はい、オッケー、終わり。振ってる間もこうやってなんでよ、やだよそれ。さっきのパターン来るじゃん。振りまーす。6！また 6！ やばい、ここなんかすごい、ここ短いここ短いぞ。なんか2。なんかバカ面なのこれ。こんな頭の毛で3、4、5、6。おー、いった。あぶねえ。はい、あれで、落ちた。5、1。早く。男ならもう1本一気にいくべきだよ。怖え。はい、押せ。うわ。はい。やばい。形がいびつだこれ。絶対落ちたけど。な。6かよ。また6かよ。なんでこんななんか細工され。濡れたもん。
お前のわけじゃん。待ってまたこのパターンかよお前。うわびしょびしょ。もう最悪なんだけど。お前マジかよお前。俺なんか床拭かなくてもいいね。俺スウェット全部吸っちゃったの。湿気にしちゃ量多すぎだろ。今回は僕が書きましたけど、皆さんもダイソーに寄った時は買ってみてください。このバカンスの買わねえだろ。完全に舐め切ってるぞこれ人間。それではさよなら、バイバイ。バイバイ。